おいレミエール、何するんだ。どっちも可愛いね。兄が白春で妹が白春なの。こだわりを感じる。りんちゃんの方が豪快そうなの解釈一致。お兄ちゃん意外とくしゃみする時の声高いし小さいなって思った。正直ルミエールに感謝した。だって誰かさんが自分の世界から帰ってきてくれないから。